はい、皆さんこんにちは。お忙しい中、本日は EY ジャパン、ピープルアドバイザリーサービスが主催する HRDX とキャリアマネジメントというセミナーにご参加いただきましてありがとうございます。まあ、今回はですね、第4回目ということで、一見するとテクノロジーとほど遠いようなこうキャリアということを掘り下げて進めていきたいというふうに思っております。では次のページをご覧ください。ちょっと宣伝にはなりますけれども、昨年ですね、デジタルな時代だからこそ人の力で未来を変えるということで、まさにテクノロジー、新しいデジタルと人というのは今後どう向き合っていくかということをですね、上司いたしました。もしご興味あればぜひお手に取っていただければというふうに思います。では次のページをご覧ください。私本日ですね、モデレーターを務めます、EY アジアパシフィックピープルアドバイザリーサービス日本地域代表、また大前健一さんが学長のですね、ビジネスブレイクスルーでも、教鞭を取らせていただいております、宇沢と申します。よろしくお願いします。では次のページで、今日はですね、90分間といういつものですね、時間の中でキャリアマネジメントということで、基調講演は公益社団法人日本プロサッカーリーグ J リーグの理事であられます高田春菜様をお招きして、お話を伺おうと思っています。その後ですね、トークセッションということで Q&A の、セッションがございます。それでは高田さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今ご紹介いただきました、J リーグの理事をしております高田と申します。今回のお話をいただいたのは、前職のビハーレン長崎の社長をしている時だったんですけれども、J リーグの理事に就任して1ヶ月ちょっとということで、J リーグの看板を下げて話していいのかというちょっと不安もありますけれども、私が J リーグのクラブの社長をして、で、また今リーグの中に入って感じている、スポーツの可能性というところをこう人間の可能性と結びつけてちょっとお話しさせていただければなというふうに思っています。今回キャリアマネジメントというテーマでいただいていて、私がこう研究とか仕事の中で言えることっていうのはあまりこう多くはないと思っているんですけども、自分の経験も含めてお話しできることがあればなと思って今回のお会を受けさせていただきました。では始めさせていただきます。よろしくお願いいたします。おそらくですね、スポーツビジネスに関わっている方聞かれている方は少ないかもしれないんですけど、スポーツが好きとかスポーツやってたっていうことはおそらくほとんどの方がそうなんじゃないかなというふうに思ってます。私も実はサッカーそんなに実は詳しくなかったんですけども、小さい頃から結構プロ野球が好きで野球すごく見てましたし、オリンピックも見に行ったりとかしてましたし、自分自身もバドミントンを中学高校でやってたりとか、本当にスポーツでこう得られる感動とか人間関係とかで助けられてきて、いた人間です。でスポーツの良さって何かというと、必ずこうすれば 100% 勝つという方法がない。でもしあったとしたらそもそもやってる意義がなくなるっていう意味で、何が人間じゃないといけないのかっていうことに対して答えをくれるヒントをくれるのがスポーツなんじゃないかなというふうに思っています。やっぱり仕事って効率化とか生産性とか追求しようと思えばいくらでもできると思うんですけれども、それだけだと人間味ってなくなるよねって多分みんなが思っている。でかといって任せればいいものを人間がやるっていうことも、競争力ということを考えた時に必ずしもそれを選択すべき道のりではないってなった時に、やっぱり人間だからこそいいよねって言ってるくれるものを働くことの中で探さなきゃいけないと思ってるんですね。でスポーツは本当まさにそういうものだというふうに思ってます。ちょっとだけデータ的なものもあった方が面白いかなと思って入れたんですけども、確かに、お金をかければ価値に近づくっていうのは確かにいただきます。これJリーグで出していたなんですが、チーム人件費、つまり選手たちのお給料ですねの、高と勝利というところの相関関係を出したもので、J1、J2、J3 で出てますけれども、やっぱり、お金をいっぱい出せるということはそれだけ優秀な選手を連れてこれるし、お給料いっぱいもらえば選手たちもモチベーション高く戦えるし、お金はそれはあるに越したことはないよねって確かに言えるとは思うんです。でも必ずしも勝てるわけじゃない。先ほど2017年にビハーレン長崎が潰れそうな時に奇跡の昇格を決めたという話をしたんですけれども、その当時、ビハーレン長崎のチーム人件費は5億円も満たなかったぐらいでした。で私が社長をやってた時は
大体13億ぐらいチーム人件費に使ってました。でも昇格ができませんでした。まあ、経営者の能力なのかもしれませんが、まあ、本当にもう頭が痛くて、出ていくものはもう確実にあるのに、上がってくれないとお客さんは増えないし、スポンサーさんも喜んでくれない。まあ、そういった経営の難しさっていうのはあるんですけれども、逆に言うとチーム人件費が少なくっても、例えば選手たちのモチベーションだったり、組織としての化学反応だったり、いろんなことが原因で奇跡が起こりうる。それがまあスポーツの面白さかなと思います。で、さらに言うと、負けても生まれる感動やつながりもある。で、やっぱり経営していると負けてもいいとは決して言えないんですけども、負けても得られるものがすごく多いのがスポーツの面白さだなというふうに思っていて、私はもう本当に何度も自分のクラブのサポーターさんに感動をいただいて、本当に生きててよかったなって思える瞬間を感じさせてくれたのは本当にスポーツの良さだなというふうに思いますし、その負けても生まれる感動というのは多分皆さんもご自身の人生だったり見られてこられた試合の中で感じられた瞬間っていうのはあるんじゃないかというふうに思ってます。それから私たちの立場で言いますと、リーグを構成するクラブの重みというところでは全く同列です。 J1 で、アジアチャンピオンズリーグで活躍するようなチームも、J3 に上がってきたばっかりのチームも、それを応援するファンの皆さんにとっては、かけがえのないものであり、それぞれのクラブの未来を考えたときには私たちは本当に同じように大切な存在として使っています。それは、こういうチーム人件費だったり、いろんな経営の規模だったりと、その存在価値というのがイコールではないということを示しているというふうに思います。そういった理屈では説明できない価値をどう捉えるべきかということを考えるときに、人事という文脈で言うと、人間であったり人間の優劣とは関係なく、その人間の大切さということをどう説明していけばいいのかということを、考えることが多くあるわけです。で、先ほどご紹介していただいたように、私教育思想の研究をしていまして、そのテーマがアマチュアリズムというものでやってます。ちょっとですね、この説明が自分でも複雑というか、うまく説明できるか自信がないところもあるのですが、2018年にですね、私修士論文を出したんですけども、その時のタイトルが、働くことの問い直しにおけるハンナ・アレントの意義、人工知能とベーシックインカムが投げかける諸問題を手がかりに、というタイトルで論文を書かせていただきました。ちょっとよく分かんないんですけども教育思想なので思想家をの理論を用いて論文を書いているわけですが、私がそこで使ったのがハンナ・アレントという思想家です。ハンナ・アレントどんな人かというと、ドイツ生まれのユダヤ人の思想家、女性なんですけれども、当時ナチスドイツの時代でしたので、初めパリに亡命して、最終的にはアメリカで思想家としての活動をずっと続けてきた方なんですが、著書としては全体主義の起源とか人間の条件とか有名なものも書かれていますけれども、このハンナ・アレントが人間の営みを労働と仕事と活動というものに分類して、活動という営みこそが人間らしいということを説いた思想家なんです。で、彼女の理論を用いて現代における働くことっていうのをもう一回再定義してみようということを修士論文でやりました。で、現代における働くことっていうのはどういうことっていうと、これはもう本当に極論だと思って聞いていただきたいんですけども、 AI が人の仕事を全部肩代わりするようになったら、私たちって働く意味ってないよねって、働く意味がなかったとしても生きていかなきゃいけないから、最低限の生活を保障してもらえるベーシックインカムをもし支給されたとしたら、一応それで生きていけますよ。でも働くことっていうのを全部 AI がやるので、 AI をコントロールして儲けることができる資本家だけのものにこの世の中ってなっちゃうんじゃないのっていう、話を書かれた方がいらっしゃったんです。それはもう本当にその人はそうなるということを言いたかったわけではなくて、それぐらいの世界に、AI の発達っていうのは来てるよということを示されていたんですけれども、そういった理論に対して、じゃあ人間じゃないとダメなことって何なのっていうことを、もう一回働くことを問い直しという文脈で、
私はこの論文の中で考えたわけです。で、ちょっとここからですねミスがなく結果にコミットするのがプロフェッショナルの仕事だとすれば、この先 AI が人間を超えるということは確かにあり得るんじゃないかというふうには思います。でも肩代わりできないことっていうのは何？それがプロフェッショナルの対義語であるアマチュアリズムっていうものにヒントがあるんじゃないかということを考えました。で、アマチュアリズムっていうのはスポーツで言うとどういうことかというと、スポーツで言えば高校野球とか、もしくはご自身のお子さんの運動会とか、そういったものってプロフェッショナルじゃなくても、例えば競技面で言うとプロ野球の方がはるかに高いレベルのスポーツをやっているとしても、なんか高校野球に心揺さぶられるんだよねとか、高校野球の方が好きなんだよねとか、普段プロ野球見ていない人も地元の高校が頑張っていたらそれを応援したくなるんだよねって、そういう、こう心を動かされる部分にこう人間でないといけないことがあって、まあ、それをアマチュアリズムという言葉で表現できるのではないかということを考えました。で、働くことにおけるアマチュアリズムって、例えばなんですけども、まあ本当に効率的にサーブしてくれる機会があるとか、常に安定した味を出してくれるお店があるとか、そういうレストランが人気なのももちろんあると思うんですけども、あそこの店員さんっていつも喋るんだけど、まあ、なんかその人との会話してるとすごくホッとするんだよねとか、こうお店の大将がこうレシピ通りじゃないものを作ってて、それがなんか時々すごく感動的な味を生み出すんだよねとか、そういう、こう人間のアマチュアリズムの中でこう提供されるものに人って心を動かされたりとかすることがあるんじゃないかと。それは人間を、あの人はプロのシェフでこの人はアマチュアのシェフですとかっていう区分をするのではなくて、それぞれの個人の中にそういうアマチュアリズムっていうのは潜んでいるんじゃないかなというふうに思っていて、まあ、そういう偶然の出会いとかの中に生きている感覚が生まれることっていうのがあるんじゃないかなということを、考えています。ちょっとここで次のスライドに行っていただきたいんですけど、高田様のお話、今回のキャリアマネジメント含めて、とてもですね、現代的なキャリア理論に近いお話なんじゃないかなというふうに思ってました。高田様、何度か偶然の出会いとか偶然の機会というふうにお話になってましたけども、あえて、まあ、ちょっと今回セミナーの内容はキャリアですので、触れさせていただくと、かつてキャリアの世界というのは、江戸川社員さんがキャリアアンカーという理論を提唱されて、これが一つの定説でした。つまり譲れない価値観とかやりがいの源泉を見つけて、まあ、ある意味こうギャップ理論のように、将来自分はこうなりたいんだっていう、こう北極星のようなのを見つけてそのやりがいに向けてこうまっすぐ進んでいくっていうような、まあ、そういうのがキャリアの作り方だったんですけど、変化の激しい VUCAの現代でいうと、そもそも長期的なキャリアのゴールで、私はどっかの社長になりたいとか、私はどこどこのエンジニアになりたい、ある日突然その産業がなくなったり変わったりする中で非常に難しいと言われています。で、そんな中で現代的に有効なキャリアのアプローチというのは、一つはプランドハプンスタンスって、これ日本語で言うとおそらく計画された偶発性ということで、どんなことだろうって、まさに高田さんがおっしゃったように、まあ、何らかの偶然な出会いなんだけど、それをこう主体的に解釈してチャンスをつかむ人と、そのチャンスをこうつかまずに逃してしまう人の差で、キャリアのチャンスっていうのはすごく変わってしまう。で、現実的にこのスタンフォードのクランボルス教授が、検証した実証によれば、個人のキャリアの 8割はほとんど予期しない偶然によって形成されていると。で、高田さんも今思わず、まさか自分がJ リーグの理事になるとは思ってなかったし、 J リーグの球団を経営することとは思ってなかったとおっしゃってましたけども、多くの企業の経営者であるとか成功された方も、まさかこれを自分がやるとはっていうのをおっしゃるケースがほとんどなんですよね。ただそのチャンスというものを、こうまさに女神の髪をつかむかというよくある話と同じように、こうポジティブに捉えられるか、それを自分の努力によって主体的にこう力に変えることができるかというのが、多くの方のキャリアにとってとても求められると思いますし、大事なポイントかな。もう一つ、ジョブクラフティングという理論がございまして、イェール大学の、エイズミー・レゼスキーさんとミシガン大学のジェイン・ダットーさんが、これもなるほどなという、クラフトっていうのは文字通りものづくり、工芸って意味なんですけれども、
自らの仕事を積極的にデザインすることによって生産性の向上や仕事のやりがい、動機づけを高めようということで、まあよくレンガ積みの話で、あなた何やってるんですかっていうふうに尋ねた時に、レンガを積んでるんですっていうふうに作業だと捉える人と、レンガを積んで、仕事をやってるんだと、僕は生きていくためにこの仕事をしてるんだよということと、いやいや一生残る地域に役立つ教会を自分は作ってるんだよっていうことで、同じことをやってるんでも仕事の意義付けとか動機付けは全然違うと。でこれがまさに仕事の向き合い方だったり価値の高め方の違いだっていうのはよく言われるかと思うんですけども、まさに冒頭のご質問で、シニアどうする、人生100年どうするっていうのも、まさに高田さんがおっしゃったように物の考えようで、もう60だから終わりっていうのは、それはもう仕事の捉え方がそうなんですけども、いやいやまだまだ違う自分には価値がある、違う環境があるはずだと思うことによって、これから先のキャリアを能動的に作ることができるということかと思います。なので非常に高田さんがおそらくこれを意識してないとは思うんですけど、結果として極めてプランドハプンスでジョブクラフティングのようなキャリアを作られていったなと。これは今皆さん、特に高田さんと同じ40代のこれからこう経営者になっていく方とか、大きな企業の中で部長さんであるとか、そういう要職を担う方にとってみても勇気づけられるお話なのかなと思っています。はい、高田さん、ちょっと別の観点で今日のテーマは DX というところから一つあると思うんですけど、スポーツのビジネスですね、 J リーグにおいても、おそらく DX というのは機会にもなるし、まあ、何らかの脅威にもなるんじゃないかなと。すでにもご説明の通り、ダゾーンがJ リーグを全試合中継するような形で、スタジアムに行かずに見に行くような世代もいらっしゃいますし、何かのこうバーチャルリアリティのようなもので、より臨場感を持ってバーチャル空間でスポーツを見ることもできる時代かと思います。たださま常任理事というお立場でもあるので、スポーツビジネスにおいて DX は今後どんな感じになっていく、なんか見通しとかって感じですか？そうですね、私は J リーグの中ではどちらかというとこうアナログな社会連携というか、まあ、人と人とのこうつながりの中で生み出される感動とか、そちらの方が近いところで仕事はしていますけれども、やはり私2年間クラブの経営してた時、まるまるコロナ禍だったんですよね。でコロナ禍っていう中でスタジアムに来てくださいっていうことが大々的に言えない中で、本当にダゾーンだったり YouTube だったりに助けられたことが何度もあって、でそれはどちらかを選択するというよりは、そこを行き来することによって、常に触れていられるっていうこともあると思いますし、補完的な形でスタジアムに行った後にずっと見られる方とかもいらっしゃると思いますし、あとは例えば障害をお持ちとか病気でいらっしゃってスタジアムに行けない人たちにも楽しんでいただけるツールとしても活用できるというふうに思いますし、やっぱり補完的な形で、そのスポーツはもうアナログなものだから絶対見て現地で見てなんぼとかっていうことではなくて、補完的な形でその可能性を広めていくっていう意味においてはすごく必要なものだというふうには感じています。